どうも、昆虫観察の鬼です。今日は残念なお知らせがあります。私はね、部屋でスズメバチの巣を飼っているわけなんですけれども、その巣の創設女王様がお亡くなりになられました。崩御されました。女王陛下がね、崩御されてしまいました。これがね、創設女王のご遺体ですね。創設女王はね、働き蜂たちからね、絶えずペロペロ舐められてますので、毛がすべてね、擦り切れてなくなってしまってね、このように毛が全くない、剥げた状態になってしまうんですね。そしてね、羽も擦り切れてしまって、もうおそらくもう飛べなくなっていたものと思われます。巣を飼育し始めてから半月余り、もうね、10月の後半に差し掛かりまして、まあ確かにね、そろそろ寿命なんですよ。スズメバチの寿命ってね、一番長いのが女王バチなんですけども、女王バチの寿命って1年なんですよね。巣の寿命がだいたいね、11月いっぱいぐらいまでなんです。んでね、その女王バチが産んだ子供が卵から孵化してから成虫になるまでだいたい1月ぐらいですので、まあ確かにね、そろそろ寿命が来る頃合いかなとは思ってたんですけれども、ついにお亡くなりになってしまいました。これがね、女王様のご遺体ですね。この女王様はね、一人であの巣を作ったんですよ。これが女王様の娘で、来年女王蜂になるかもしれない新女王ですね。見比べていただければわかると思いますけれども、お互いね、女王蜂なだけあって立派な体格なんですけれども、新女王蜂、下の蜂の方は毛がふさふさと生えてますよね。でも創設女王の方は全く毛がなくなって、羽も擦り切れて、そして何より黒光りしてますよね。やたら黒光りしてるわけですね。もうそのやたら黒光りしてることでね、容易に創設女王って見分けることができるんですよ。もしね、スズメバチの巣を採取した時にね、創設女王を見つけたかったら、毛がなくて黒光りしているハチさんを探してください。羽が擦り切れて黒光りして毛がない、そういうね、大きなハチさんがいたらね、そのハチさんが女王蜂ですね。その巣を創設した女王蜂ですね。ビッグマザーです。この立派な巣も元を正せば、この女王様がたった一匹で創始したものなんですね。たった一匹で巣を立ち上げて、まあただしね、移転して作られた巣なので、まあ、元の巣の場所から引っ越しして、もう元の巣はね、とっくにないとは思うんですけれども、この頃にこのハチさんたちみんなね、このママの娘、もしくはこれオスバチだから息子ですね。このビッグマザーの娘か息子なんですね。この中にいるハチさんすべてね、このママさんの息子とかね、娘、みんなそうなんですね。なんか偉大な母なんです。女王様が亡くなられた以上、もうこの巣はもうあとは終わりを待つだけですね。もう働きバチが生まれてくることはありませんので、この巣の中で幼虫の世話をするハチさんがいなくなるんですね。だいたいそれがいなくなるのが11月の終わりぐらいなんですね。で、創設女王がいなくなった巣はね、もうあとは滅びるだけですね。もう新しく働き蜂が生まれてくることはありませんから、なのでね、今いる働き蜂が死滅したら、もう巣のお世話する蜂がいなくなって、この巣は終了になります。スズメバチの巣っていうのはね、できたその年限りのものなんですよ。女王蜂がその年限り1年で死んでしまいますので、絶対ね、スズメバチの巣ってその年限りで終わってしまうものなんですね。そんなことは重々わかってるんですけどもね、ああやってもうね、サナギがだいぶ羽化して出てしまって、幼虫も少なくなってね、巣が寂しくなってきましたよね。もう女王様がお亡くなりになってしまったので、基本的にね、もう卵が産みつけられることはありません。まあもしかしたらね、働き蜂の中から卵を産む子が出てくるかもしれませんけども、その場合でもね、オス蜂しか生まれてこないので、なのでね、もうこの巣はおしまいですね。この女王様のご遺体はね、もう敬意を持ってアルコールにつけて標本として保存させていただきます。スズメバチの巣ってね、どんな大きな巣も最初は一匹の女王蜂から始まってるんですよ。最初は女王蜂がたった一匹でね、全てをこなして命がけで巣を作っていくんですよ。ほとんどのスズメバチの巣っていうのはね、その女王蜂のワンオペ育児の時期に女王蜂が何らかの理由で死んでしまって廃絶してしまうんですけれども、こういう風に立派な巣に成長するのはね、ほんのごく一部の幸運な巣だけなんですよ。ですからね、スズメバチの巣を駆除するときは、ぜひね、女王蜂の努力と献身に敬意を表しつつやってください。それではご視聴ありがとうございました。